反乱軍を率いる劉備はついに迷いを捨て決心した。織田信長に真意を語らせるため覚悟と力を示すことを。織田信長は本拠の守りを固め反乱軍を待ち構えていた。人間同士の悲しき戦いに終止符を打てるか。織田軍との最終決戦の幕が今上がる。かつて信長に言われたことがある。これ式の力では自分に逆らうことも世を変えることもできぬ。そして彼の奥方や孫権殿は信長には覚悟があると言っていた。信念を貫き孤独な戦いを選んだのだと。私は正直迷っていた。皆で協力し合って共に危機を乗り越えたい。だがそのために信長と戦うのは正しいのか。私が立ち上がったことで家族やかつての仲間同士が対することもあった。私は余計な争いを生んでいるだけかもしれない。しかしやはり結論は同じだ。信長の目指すものが見えぬ限りあのやり方に従うことはできぬ。真意を話すに値するか試したいというなら私も覚悟を決めて戦おう。そして信長に力を示そう。劉備殿、その決意この雪村もお支えします。私たちの腕輪が信長様に対抗する鍵ですもんね。恥ずかしいですが頑張ります。うん、二人とも頼みにしているぞ。信長に全てを語ってもらいたい。そのためにこの勝負受けて立つ。クールかは飛びまくって。ここは地獄。信長はあちらにいるよ。だが中央を進めば北の敵勢に脇腹を突かれかねぬ。まずは北の城を落とし、その後信長の元へ向かうとしよう。こたびの戦いは力を振るう覚悟を信長に示すためのもの。この劉玄徳も共に戦うぞ。すべて貫いてみせよう。そんな見事に負けちまうとはな。腕輪の力を引き出せるのは雪村殿、直虎殿、彼らがいなければ信長も取り合ってはくれない。二人とも慎重に進むのだ。勇んで無茶をせぬようにな。僕の相手ができる強い人はいるのかな。総大将はあんまり強そうには見えないけど。ねえ、僕と遊んでよ。少しは持ってくれるといいな。私は力を振るい戦い抜くと決めたのだ。ここでひるむわけにはいかん。劉備殿が危ない。お助けせねば。私が出る。ここを通すわけにはいかない。軍事件参る。ならば真田の槍で貫くまで。いざ。見事なご活躍です。ねえ、勝負してかない。本当の力僕に見せてよ。案外やるけどまだ足りないかな。この程度じゃ僕は壊せないよ。出番ね、翼にお願い。誰よりも高く早く耐えられる。邪魔なんだよ。えい、かかっただ。諸葛一族の名にかけて討滅してくれる。邪魔なんだよ。
責任を果たしましょう。はいはい、この程度で私の覚悟はくじける。私に任せて。飛びまくって。諸葛一族の一人、諸葛高級だ。我が力を侮るなよ。おお、見事の一言に尽きるな。お前がいれば勝利は疑いない。私が出る。出番ね。よっ、次は、耐えられる邪魔なのね。腕輪の力は強力ですが、正直戸惑っています。何の鍛錬もなしに急に力がみなぎるのですから。私はただでさえ自分の体を持て余し気味なのに、それに格好もまだ慣れなくて。いい筋肉をお持ちなんですね。ずっと見ていたいくらいです。だっても私が出る。お見事な戦ぶり。勝利をもたらすのだ。先日まみえた超運という強者のようだ。敵将撃ち取った。あの超運殿に似ているだと。それは光栄の至り。我が闘志燃え尽きてはいない。いずれまた会おう。散れ。この城は我らが包囲した。敗北を認め武器を収めてくれるか。我が剣に戦わずに負けを認めるなどできぬ相談。体は痩せても根性まで痩せ劣ってはいない。門の先にはどんな敵が。幽霊と思えば顔色の悪い敵なのじゃ。各白星と申す。私に任せて。手加減は無用だ。ほっやっべー。マジだって。いい感じ。いやーマジだっても守ってみせるわ。さあマジだっても。出番ね。翼よお願い。誰よりも高く早く。やっ、自由にならぬ体が憎い。邪魔なのよね。背後を狙わぬよう、この城は押さえておかねば。銀兵にここの守りを任せる。信彦、銀兵を頼む。お任せを。銀兵殿と共にここは死守いたします。だがこの先にはそばとの父上もおられよう。親子で戦うことはない。そなたはここに残るのだ。コム、そちは優しいのじゃな。さあ残るもので信長のもとへ参ろう。いかに苛烈に出迎えられようと絶対に引けん。さっきより盛り上がってきたみたいだね。僕も混ぜてよ。行けません。大事な戦いの邪魔はさせん。しかしこの者がどこから現れた。私の役に果たさなくては。
よっしゃ、敵将いいね、打ち取った。だけどあともう少しかな。よっ、道は開かれた。みんな私に続け。私が出る。さあ、はっ、やっ、はっ、やっ、はっ、さあ、はっ、はっ、はっ、やっ、チルト、やっ、せい、はっ、はっ、さあ、殿に会いたくば鬼柴田を越えていけ。我が剣に力をすべて貫いてみせよう。勝利をもたらすのだ。はい、はい、あなた方を止めるよう仰せつかっております。おお、見事の一言に尽きるな。お前がいれば勝利は疑いない。えい、耐えられる邪魔なのに。やっ、やっ、やっと耐えられる邪魔なの。私が出る。かなわない。今の私では出番、ね、この奥に信長が。心してかかりましょう。えい、せい、せい、信長様のもとへは行かせません。ラン、参ります。やっと耐えられる。やっ、耐えられる。邪魔なのに。やっ、せっ、耐えられる。やっ、せっ、耐えられる。守ってみせるわ。えい、た、やっ、やっ、せっ、耐えられる。はっ、た、えい、せっ、せっ、私が出る。やっ、た、けっ、せっ、これまで引かせていただきます。そんなにあの人に会いたい？私を満足させられたら通してあげてもいいわ。アミン、お久しぶりね。地獄に踏み入る覚悟はできたのかしら。私には元の世界でやるべきことがある。この世界で戦い抜き、なすべきをなさねば。そのためなら、この私を手に担ぐ。その目、耐えられる。気に入ったわ。やった、えいか、耐えられる。信長、いざ勝負。これはどういうことだ。耐えられる。た、耐えられる。はかられたか。私に任せて。今リュビラを囲み焼き尽くせ。やった、あ、ちょ、ちょ、ちょ、あ、熱いです。
私が出る。皆、動じてはならん。我らは試されているのだ。何か手立てがあるはず。やあ、いよいよ面白くなってきたね。今の必死な君たちなら楽しめそうだ。勝利をもたらすのだ。はい、はあ、はあ、それ。こんなところで余計な敵と戦わねばならんと。余計はひどいな。ちょっと遊べばいいこともあるかもしれないのに。畜生、打ち取った。面白かった。俺にいいことを教えてあげるよ。あそこに信長が作った隠し通路がある。じゃあね。何、私に任せて。ここを抜ければ外へ出られるぞ。信長の居場所から火の手が。だが雪村たちは必ずやこの危機を脱して戻るはず。我らは劉備殿や雪村たちの退路を確保する。城に迫る敵を切り崩すぞ。出番。はい、劉備殿、私無事でいてください。果たさなくては。未だ音を上げぬその意気込みはよし。座れど、ここは鬼柴田が通さぬ。耐えられる。あの堂々とした戦ぶりに甘えたいな。あ、私ごときがすみません。責任を果たしましょう。はい、よくそこを無事だ。そなたたちの助けがなくば危うかった。よくやってくれたな。はい、すべては信長様のため。私が出る。明智十兵衛光秀、参ります。いい筋肉をお持ちなんですね。ずっと見ていたいくらいです。雪村、無事だったか。お前なんか切り抜けられると信じていたぞ。私も兄上の援護があると信じ突破しました。ここからは共に進みましょう。やるの、褒めて取らすのじゃ。救援感謝します。すみません、私が不甲斐ないばかりに。私困ってます。助けてください。すさまじい気迫。私に任せて。ですが、信長様はランガお守りします。やった、これが私流。マジだっての。出番。ついと耐えられる。ねえ、あの人に会いたいんでしょ。耐えられる。だって私に地獄を見せてちょうだい。翼よ、お願い。誰よりも貴重な打ち得。おう、見事の一言に尽きるな。お前がいれば勝利は疑いない。耐えられる。邪魔なのよね。邪魔なのよね。耐えられる。邪魔なのよね。策の練り直しだ。私が出る。あの手との死闘よかったね。修羅を抜けここまで来た。その覚悟信長に見せよ。勝利をもたらすのだ。はい、はーい、はーい、はーい。信長、承知した。皆、私に力を貸してほしい。全軍、信長のもとへ。腕輪の力を借りたこの姿なら対等に渡り合える。もののふの意地、ここに示さん。信長様、私たち真剣なんです。分かってください。
で、あんこの信長を乱世を超えてみせよ。教えてください、あなたの目的は一体。信長には我らの道を開くため戦ってもらっていた。まあ悪役を気取るにしてもちとやりすぎだと思うがな。あのお二人は。我らは戦界の住人。かつてお前たちと共にオロチと戦ったものだ。オロチ、破壊の意志と圧倒的な力を持つ魔王。かつてオロチは時空を歪め、お前たちの世界を融合した。己を終わらせる者を求めて戦界の者が見守る中、お前たちは力を合わせオロチを滅ぼした。その後現れた幼者、そして絶対の破壊神をも倒し、皆元の世界へ戻ったのだ。ここで起きたことは全て忘れて。だが世界は再び融合した。オリュンポスの神ゼウスの手によって。ゼウスが作ったあの腕輪には二つの力が込められている。一つはオロチの力。これにより失われたかつての絆が徐々に結ばれ、オロチが作り出した世界が再現されていく。だが魔王がいない状態で無理につながれたこの世界はあまりにも不安定だ。我らのように強い力を持つ存在が強引に介入すればたちまち壊れてしまう。そこでもう一つ、神や仙人の力を徐々に浸透させることでより強い存在を受け入れられるようにしているのだ。お前たちや信長が腕輪を使って戦ったことで世界の融合、そして強い力を持つ者の介入が徐々に可能になった。だから私も今ここにいるのだ。戦界でもなぜか一つ力のこもっていない腕輪を発見してな。調べたところ先ほどのようなことが分かったのだ。そこで私たちはイザナギの力を込め、この世界に偶然最初に招かれたナタに腕輪を託した。たまたま近くにいた信長と戦ったら腕輪が反応したからびっくりしたよ。イザナギってああいう苛烈な人が好きなんだね。あの力ってよっぽどの時じゃないと発動しないからさ、信長には本気でみんなと戦ってって頼んだんだ。なるほど、だからわざと悪役を。それもあります。しかし大いなる敵との戦いに覚悟なき者は不要。だから確かめたの、この人に抗うだけの信念があるか、もしくは共に戦うだけの力があるかを。あなた方の覚悟は信長様も認めるところ。以後は共に戦わせてくださいませ。数々の無礼許してもらいたい。我らはこの世界に来て妖魔に襲われていたところを信長殿に救われたのだ。思い出しただけで咳込むほど恐ろしい体験でした。恩を返すため
こちらについていたが、信長殿があなた方を認めたのなら私たちにも否いはない。どうかよろしく頼む。ところで腕輪はなぜ戦界に持ち込まれたのだ？何か心当たりは？それが分かれば苦労はない。先ほどの情報も我らが懸命に調べたのだからな。オロチの大釜も知らない間に盗まれてたしね。ま、気づいたら戻ってきてたけど。そうか、一体誰が。地獄の開幕ぞ。戦なき地平見るために。地獄が好きなの。ラン、修羅に入ります。鬼柴田が魂を見せん。諸葛公休、一族の誇りを胸に。各剥製、死ぬ気で参ろう。燃え上がれ闘志よ。分事件、いざ参る。わかった、すぐに肩をつけてやろう。僕が最強だって分からせてあげるよ。僕の力見せてあげるよ。貴様の才と器は我が父の片腕にふさわしい。人の王として我らと共に世を支配せよ。とつ国の天を滑る存在、新たなる世界、そして人の王。荒唐無稽な話だな。証として力を授けよう。貴様ならば使いこなせるだろうからな。魔王オロチ、私たちはかつてこの世界で戦っていたのですね。時折妙な記憶がよぎるのはそういうわけだったのだな。この世界が徐々につながっているように、記憶も少しずつ蘇っているのだろう。いずれ全て思い出すやもしれぬ。大変です。剣心殿の城が攻められてるみたいで、敵にはアテナって神様と、もう一人神様がいるとか。もう一人、もしやアレスまでもが降臨したのか。アレス、ゼウスの息子だったか。神が二人となると厳しい戦いになりそうだな。それと宗妃殿と秀吉という方もいるそうです。秀吉様が？なぜ人をもてあそぼうとする神などに。そんなのここで考えてても仕方ないよ。僕さっさと戦いたくてたまらないんだ。ねえ、早く行こう。うん、確かに急いだ方がよかろう。剣心殿が心配だ。みんな救援に向かってくれ。